さあやっていきましょう。バイオハザード、今回はね、これまで培ってきたコインを使いつつ、まずはお約束者が、あれ、ここ風がねそこそこあるから、あ、そう、ほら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 、ちゃんと除毛してるのかな。あ、まあおっぱい見たいけど、ここの主役はこっちなんです、こっちなんです。もう一回だけ。あー、これじゃ無理か。やっぱナイフなんだな。やっぱりナイフじゃないとダメっすね。そうだね。よいしょ。ほい。あん、見えない。サービス。お尻。まあ、正面見たいけど。ちょっと一旦我慢してけろ。ということでね、今回やっていきましょうか。で、今回何をするっていう、これじゃない。何をやるかっていうと、まあ、ね、前回パートでチュドンと打ちのめすことができたんで、まあ、無限武器のね、まあ、レーザー砲の威力がいかに強いかっていうことはもう証明できたかと思いますんで、今回はね、ちょっとね、ありとあらゆる武器を、しまった。まあいいや。そう、ありとあらゆる武器をとにかく使って、まあ、サドラーで、みんなで遊ぼうじゃないかという回でございます。ということでね、何買おうかな。普段あんま使わないのを買いたいね。マチルダとかもそうだしさ、キラーセブンとかも使わないしね。キラーセブンよりは普通のね、マグナム使った方が強いからね。違う。あとあれだね、目玉撃つ用で、そこそこ他の武器も必要になってくるから、そのあたりをちょっと調達しておいて、で、万が一倒せなくなった時用のマインスロアもいるから、とりあえずこいつはあれで、で、ちょっとこれはあれか。よいしょ。OK。とりあえず。で、こいつらをちょっと改造していこうと思うんだが、果たしてできるかっていうところですね。いけるかな。テレス改造。テレス威力だけ上げていって、そうなんだね。足りなくなったらあれだからな。とりあえず、足していって、果たしてできるかっていうところですね。そうだ。すあ、やっぱこんだけなんか金があるとジャブジャブ使えて気持ちいいな。うん、多分全部足るはず。150万もありゃ多分大丈夫だよな。オッケー、いいね。ジャブ。そう、お金はこうやって使うものなんですよね。昔言われたな、なんか結構まあ浪費癖がまあないというか、まあお金はねあるに越したことはないんですけど、こう何かにこう思い切って使いたいっていうのがあんまなくて、なんか例えばその旅行に行った時にお土産とかそこで食べる食事とかっていうことに関しては惜しみなくね、ジャブと使うっていうのがあるんだけど、何からいこうか。まあ目つぶし用でこいつは必要になってくるから、とりあえずこれかな。なんだけどね、普段があんまねお金使わないからね、そういうそのイベントごととかで思いっきりお金とかを使ってみたところでね、あんまね減らないんだよね。はい、白のレースでございます。皆さん満足できた？今のところ 0.25 倍、もしくは動画をストップしてご覧くださいね。そしていいなと思ったら、ぜひチャンネル登録ボタン、グッドボタン押してもらえたら嬉しいです。はい、ということで今度は美女が吊るされているというのを堪能したところで、早速やっていこうか。食らってない。あ、ちゃ、普通シンプルに足蹴りされただけだった。おらおら、あ、ちょっと待って。あれ、実はサドラって普通に戦えば強い系なわけない。ほーら、一発。大したことねえわ。だからなんかね、こういうのにお金使うと面白いんじゃないですかっていうね、アドバイスをくださる方がね、いらっしゃれば本当嬉しいので、ぜひね、コメント欄にね、それをそこら辺残しておいてもらえたら嬉しいですね。さあ、果たして、こいつをぶっちなみするのに一体どんな武器を何発くらい やらなきゃいけないのか。ああ、そういう検証動画やって面白いのかもしれないけどね。あれ、お目玉ちょうだい。オッケー。これ確か2発くらい
それぞれ2発くらいでやっちゃったらもう終わり。あ、ちょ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 、どこやってんの、どこやってんの。急にコントローラーがバグる説。うん、これ普通のコントローラーでやってたら絶対起こりえないことだもんね。あのマウスでやってるとなんかね、マウスの感度がね、時々なんか恐ろしくいい感じになっちゃってドーンってなると。うん、違う違う違う、そうそう。でしっかり構えてチュドン、オッケー。いやー、ほんと痛そうだよね。目玉にマグナムだ、目玉マグナムだもんな。下がって下がって、うわ、はい、今 XC は連打してたけどマウスはクリックしなかった。あ、おちょちょ、飛びます。くそ、飛ばねえ豚じゃなかったのか。強めのやばいかも。おっ、なんだ、足踏みしてるだけ。あ、そうっすか。ちょ、目玉、うわ、いてお目目開けなさいよ。お目目ちょうだい。お目目開けて。あれ、開けない。開いた。オッケー。で、変えて、マグナム7。キラー7か。これなんかのゲームから取ってきたやつだったっけ、カプコンの別のゲームの。ね。あ、右目が潰れたね。赤くなってる。充血しすぎたのかな。ブラックライトブラックライトじゃない、ブルーライトか。ブルーライトカットしないでさ、パソコン見続けたせいでこうなってんだよな。うん。よし、オッケー。さて、あー、左も潰れちゃってんね。どうしようかな。後ろに目玉あるんだけど、後ろの目玉ってどうやってぶつぶしたらいいかっていうか、わかんないんだよね。ほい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 。くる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 。これ、ちなみになんだけど、ちょ、体を打ち続けてたらなんかやられるとか、そういうオチとかあんのかな。後ろ振り返る前に打てたね。よしよしよし。じゃあこれ正面切って、くるっと振り返って、おめん？ああ、なるほどな。僕のこれレーシックだから ICL した方がいいわよってエダがくれた感じになってるけど。まあ無理だろうね。とりあえずなんかのせっかく持ってきた武器だからこいつら使っとかって、なんか損かなと思って急いで上がってくんないかなと思って、上がって逃げる。バイバイさよなら。トゥトゥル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 、拾わない。とりあえずなんか食っとこう。拾わない。来るかな、ぴょんぴょん来るかな。そろそろ飛んでくるかな。まだ来ないか。なんだ。あ、鉄骨投げてくんのか。いや、早よ飛んでこいや。うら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 。ちょっと待って、そんな生えてきてるやん鉄骨。ちょっと待って、やめて、危ない。ぐるっと、危ない。待って、鉄骨って生えるもんだったんだ、知らなかった。ちょっと待って。冬、もう冬終わりだけどな。完全に春に差し掛かっていってるな。ういー、あ、もう一発いける。ういー、ういー、あれ、無理。さすがボスだね。強いね。かっこボーイ。おららららあれ？体打つだけでもいけんのこれ。いった？ちょっとマグナムキラー7ばっかりね、やっててもね、面白くなくなる。チュドン。OK。あ、これ2発いけんだ。やった。え、2発ってことは、マグナムキラーが35の、こいつが確か24とかだったから、シンプルに、これ2発当てた方が早く倒せんじゃねえ説が出てきたぞ。あ、ちょっと待って、全然食らわない。あれ？さっき倒れたのは気のせいだった。ああ、あれはきっと幻だった。ちょ、まあ、最悪できることはあるから、別にマインスロアとか使ってね。あれ、ちょっと待って、さっきじゃあいけたな。奇跡、痛いん、近い、臭そう、痛そう、そして近い、めっちゃ速いし、歩く、入って、あ、振り返って、どうやら俺の知らないサドラの生態がまだあったみたいだな。
買うってもあれだもんね、跳ね返されてるもんね。あれこっちってもでも全然効かないぜや。ほい、あ、伸びてくる。おくびがぬぐにのね、そうよ母さんも長いの。切れちゃったな、仕方ない、やるか。ふいふいふい、あれダメだダメだダメだ、逃げろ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 。これで万が一あれだよな、マグナムとかライフルの弾が切れてしまったらいくらね使えたとしても、いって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 近寄り方が大胆、そんな物理的に近寄ってこなくても良さげじゃないですか。とりあえずとりあえず爆発させとこう。青春は爆発じゃー、いろいろ混ざってる。ちょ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 どん、オッケー。さあおめめちょうだい、おめめをください。発射、もう一発射出。うん、まだだね。ほい、で、オッケー。あれ、足狙い、ちょちょちょ狙って狙い狙いすまして、狙いす、おお。え、すげえ、神業じゃね。おほ、多分あれだよね、こっちを攻撃する瞬間にわずかに開いた目玉を撃ち抜いた。まさにこれこそスナイプー。いやーすごい、やったったやったった。え、マジですごくない今の。おおおお、うん、まあ分かってるんだろうけど、まあ、危ない橋を渡りたい系女子だもんね。ふう、あの角度で飛んでってどうやってヘリに乗っかったんだろうね。それかあれか、ヘリの足に捕まってくるっと乗ったかった感じだよね。悪いようにはしないわ。悪いことしちゃって。でも結局これで別の組織にこの素体を送って、で、ウェスカーには一体何を送ったんだろうね。そのことに関しては5ではウェスカー全く触れないでさ、エイダの野郎みたいな。なんかぶち殺してやるみたいなこととか言わなかったもんね。よし、じゃあ終わりっすね。で、このまま終わりたいんだけど、ちょっとね、観察してみようか。うわぁ、思想能力がひどそう。どうやって元に戻るんだろうね、こんな状態になってね。あ、でも一応目は眼球残ってる。どっかの村長と違って、義眼がじゃないんだね。なんか、痛そうだね、いろいろ。ん？ん？ちょっと待って。え？潰した目のところ、ちっこいおめめちゃんがある。知らなかった。こうやって観察してみるもんですね。なんか今までに知らなかった発見とかあるんだ。完全にあと2分で脱出する気ないですけどね。ってことはもう一度、おお、あったあったあった。ちっちゃいおめめちゃん。ちっちゃなおめ、あとおめめどこにあるか分からへんな。んー、違うな。よし。じゃあ、ちょっと待ってよ。ちょっと待ってよ。これをね、拾っていきたいんですよ。拾っていきたいんだけど、とりあえず、いらん、いらん、いらん。すげえ贅沢なことしてる気がする。まあ、いいんじゃないですか。そろそろ拾えないね、拾えないね。難しいの、難しいのなのって。ほい、ほい、ほい、もう一丁、ほいっと、オッケー。よし。よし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 。じゃあ、めっちゃ爆発しとる。戻ろうか。タッタラッタタラッタタラッタ、走る走る俺たち、流れる汗も特にか。すげえな、風力発電とかまであるもんな。本当にこの無秩序な施設って感じだよね。ここで一体何してたんだろうね。え、マジでここで何してたんだろうな。あんなよくわかんない鉄骨とかでね、自爆するための装置とかもついてたりとかしてたけど。ということで、ただいま、アシュリー。走るよ。あ、たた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 た。つうことで、走っていくんだけど、やっぱ戻る。ちょっと、武器商人無理。走る、走る。こちなみに、ギリギリ、あと何分の状態だったら、ギリギリクリアできるんですかね。
ここら辺の検証とかもね、やってる方がいらっしゃれば、まあちょっとその動画遊びに行こうかな。自分でやる気はない。アシュリーを置いてはいけない。あ、一応あるんだね、あそこになんかドアとかね。へえ。つうことで、今からちょっと実験をしようかなと思います。あと30秒、結構長えだ。そう。まあ、最後の最後にね、皆さんにご褒美。ほら。これが見たかったんだろう？バイオ4をやる理由なんてそれだけしかないですからね、本当に。ということでね、あと15秒で、ちょっと時間ギリギリにこいつを発射してアシュリーをとどめさすのと同時に島を爆発させたらどうなるかっていうのをちょっと実験しようかなと思います。一発限りの大勝負、白パンを覗きながら1発射。あ、ちょっと早かった、クソ。なお体が綺麗で残ってますね。ということで、なんかよくわかんない動画にお付き合いいただきました。どうもありがとうございました。またぜひね、次回パートもお楽しみいただけたらというふうに思います。ということで、ぜひチャンネル登録ボタン、グッドボタンもよろしくお願いします。こんなおふざけ動画もたまには息抜きでいいんじゃないでしょうか。ということで、また次回お会いしましょう。バイバイ。